デカキン TV レディゴー。キャッツカフェに来てまして、2人で20分以内に食べると無料になるんで。大食いチャレンジクリアするまで東京帰れません。スタート。2日目の朝です。昨日3人でね、寝カフェでね泊まったけど、どうですか手掛けさん、いけそうじゃない今日は。そうですね、胃がまあもう無理やりにでも広がったんで昨日。作戦としては何か。作戦としては昨日考えれず寝ちゃったからな。うん、考えてない。なんでね、作戦は考えなきゃダメでしょう。ちょっと運動しよっか。 UFO キャッチャーで取っためちゃめちゃ跳ねるボール。跳ねてどれくらいなんだろう。おー、すげー。落としただけよ。落としただけでこれぐらい跳ねる。いいですよ、思いっきり下に、はい、思いっきりね、せーの。おー、すげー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 、すごいすごい。おー、やっ、あー、おい。なんで毎回そっち行っちゃう。なんでしかも毎回取りに行かねえんだ。取りなんで取りに行かねえんだ。俺も疲れたし。早いな。早いんだよな。もうやめよう、息も上がってる。全然疲れてない。息も上がってないじゃん。喘息もあるし。喘息一回も聞いたことない。俺ですか。あ、全然お前か、はい、勘違いしてた。今日絶対勝つぞ。出しましょう。えてぇな、結構強かったな。受け付けでやべえこと言われてはない。すごい笑顔で、うん、おかえりなさいって舐められてるぞ。また来るっていうね、優しさと呆れが入ってた。いやでも嬉しいけど、うん、今日でも家ですよ。今回の作戦はコーヒーで苦味を入れるっていうのが作戦だから。3度目の正直決めよう。やめろってお前、救うな俺を。やめろ、救う、あ、やめろお前。おい。リラックス大事ですか。制限時間が20分間になっております。よーい、スタート。はい、はい、フルーツは普通に食べよう。一回生クリーム回収します。今日だいぶアイス柔らかい感じになってるぞ。あ、コーンフレーク来たよ。来た。はい、コーンフレークゾーン来ました。いい、残り15分切ってます。はい、コーンフレークゾーン。ミキ、錠剤を。あ、俺錠剤大好き。錠剤大好き。はいはい。いや、お皿に入れすぎなんだって。ちょっとまあまあ、そっか、うん、人のアイス行かなきゃいけないからね。そうそう、俺の方に4皿おかしくないし、圧がやばい。あ、こういうやった。ミキ、見つけた。んソフトクリーム大量の口に入れてコーヒー入れたら全部一気に飲める飲み物になる。あ、そういうことか。あ、これ錠剤飲み放題。これ裏技見つけたな。10分30秒見えてきた。見えた。これとこれだけ。あとコーヒーに入って飲む。東京に帰るぞ。完食して笑顔で東京に帰る。喋るな。お前は喋るな。どういう感情なんすか。うん、OKOK。 あと5皿、あと2分でこれだけ。止まってる。食べられてねえじゃねえか。中身はもうね、なかったんですけどね。完全にから。でも俺結局さ、一皿じゃん。違う違う、俺の方に生クリームが持ってきてただけでしょ、それは。だからそういうのやめろっつってんの。お前の課せられた2つをやってねえから俺が言ってんだ。頭痛止まんねえわ。いや、食べる前が頭痛するって言ってたじゃん。はい、メガネ外せよお前。私どうするんですか。そこまで考えてねえよ。コーヒー作戦はありだったね。あり、超早い。デカキンさん遅くねえか。何時集合っつったっけ。12時半なのにもう13時3分とかっすね。ちょっとさ、一回電話してみようか。うん、もしもし。あ、お疲れっす。あ、もしもし。今もう到着してるんですけど、キャッツカフェに。仕事あるから急いで東京帰ろうと思うから。いやめちゃくちゃだろそれ理由が。あ、ダメだ、電車。何、どこ電車乗るんすか。いや、電波めっちゃいいだろ。クリアに聞こえてるわこっち。駅だな、駅。駅っすよ。電車っつったもんだって。とりあえず行こう。痛い。おい、何やる。
マスク外してくださいよ。なんでそれ変装して帰ろうとしてるか。変装しなきゃダメ、バレるから。メガネとかサングラスとかしないとダメなんだよ。いつもつけてるサングラスでしょ、バレるでしょ。それの方が行きましょう、パフェ食いに。パフェ食えねえんだって。なんで食えないんですか。でかすぎるからだよお前。それは分かってるけど。お前錠剤好きっていつも飲めねえじゃん。じゃあ今日飲む、今日は飲む、今日絶対飲むから。今日飲むんだな。そう、外してください。なんで泣いてきて。徐々に良くなってきてるんで今日食える。もう早くいいから。いや俺はもう無理だ。もうごめん、もう無理無理無理。行かないと、もう無理無理。行かないと無理やろ。ちょっと泣いたってしゃあないから。俺もアンビリーバブル食えねえって。誕生日おめでとう。絶対今日食べきるから巨大パフェ。ミッキー今までお世話になったからな。間に合う間に合う、よかった。今はもうちょっと脳が正常に動いてないから。